おはようございます。今日はですね、年に1回のカワハギ釣りに来てます。ちょっと早めに着きすぎたので、餌を買って海を見ながら、待ちたいと思います。釣れるかな。そうですね、一方だけちょっと荷物がおかしい方がいます。なるべく写真撮ってね、それで松井先生にあげてあげて、あ、いいですか。すごい小さいですね。らしいです。泳いでるのが見えるらしいですよ。ちょっと後で見せていただきましょう。楽しみです、これは。はい、今年は釣れてるということですごい楽しみでございます。やっぱり身を向かないと餌で分以上決まるみたいですね。はい、では始めていきたいと思います。高性能魚探、すごいですね。